ございました。あいつまた遅刻だよ。私もガクガク震えてますよ。あのね、チョルさんが設定した場所、いつも風超強いところなんですよ。めちゃめちゃビル風あるところで遊んでる。風を呼ぼうとも。ダイナミックに回ろうしたんですよ。もうね、証拠写真送りますよ。それちょっと後で見たいし。本当に合ってるんですかとか言えないけど、もう次回からガンガン言いますけど、連絡してくださいって言ってください、ね、そう次回から絶対合ってますか。いや次回からはああいう中途半端なことしません。キャンプの前にちょっとミホダムに寄ってちょっと見ていきたいと思います。ダムを行ってきます。すごい紅葉始まってる。いいですね。綺麗綺麗。え、これがダムですよね。これダム。え、ダムの上にいるの。ダム。ダムなんだもん。ダムさ。あの道とかを下っていくと。ダムダムと下っていった。ダムダムとダムダムと。これ歩くんですか、あそこ。あれ車の道じゃない。これ人が歩く道？まあ確かに。車で行けそう。やっぱ空気が全然違う。はあ、気持ちいい。もう。ボッコーズだ。なんだろう。あ、違うじゃん。これが丹沢湖じゃないですか。これ。これダムじゃなくて。ダムでせき止めたのが丹沢湖。え、そうなの？そうなんだ。これが、ミホダム。あ、そっか。これがダムか。我々がいるのがダム。なるほど。なんかちょっと勘違いしてた、ダムのこと。ダムで止めて、その、川の河川。へぇー。丹沢湖ってじゃあダムがなかったらないもん。ここに降りていけばこのダムが見える。ダムで歌う、もし歌うならここがいいですよね、多分。この丹沢湖が見えた。もしくは下降りてのダム。嘘でしょ。丹沢湖あるのにダムバック。はい、ダム広場に来ました。脱げない。すごいつぼまってるやつとか、すごいタイトな服なんですかね。こっから脱げない。申し訳ないけど、ダム全然入んないけど、こっちめっちゃ良くないですか、絵的に。綺麗だね。方向的に、うん、あの橋行きたいですね。多分ね、あっち行けますよ。秋だなぁ。秋綺麗じゃないですか。出てきた、出てきた。来ました、来ましたね。ここが一番近いかな。甘い匂いだ。なんか綿飴みたいな匂いしますけど。え、なんで？そんな木があるのかな。メープルの木とかあんのかな。すごい甘い。なんかこっちから甘い匂いが吹いてます。違いますね。違いました。あ、橋行こうんだ。行けますね。橋行きますか。でも ここもすごいですけど。わー、え、滑ってる。例えばそうじゃ、来た来た。
なんかもう映画とか撮影してそう、こういうところで。いや、いいですね。ロケーションとしてすごい。いいとこですね、これ。ラム好き。だから、放流の時はここに、ザーッて人が。そうですね。浴びるわけみんなそうだそうだちょっと獣道がありますよ。いいですよ。イエーイ。わーなんか笑っちゃった。すごーい。このドーンめっちゃ気持ちいいですね。このアーキテクチャ。この橋ってもう、あっ声がえい私の声がこうやって、こうやってここのコンクリートに響いて、今こう反響してるんですよ。ここだけ。だってここ全然音違いますから。ここ全然音違う。あーほらすごい。どうします、この辺で歌います、ここで歌いましょうかそうですね、どんどん気も出してる。じゃあ聴いてください。君がいないとダメなんだ。